うまくいったぜ。これで大儲けだ。ただ人里で暴れて金を盗むだけで報酬なんてな。嘘くさいと思ってたけどマジだったのか。こいつは最高だぜ。明日もやってやろうぜ。そこまでだ、悪党どもめ。なに？いやあとは貴様か、これも仕事だ、消えてもらうぞ。あんたは、おい、なんでだよ。俺はあんたの計画、あか、か。余計な口は塞いでおかねば、計画は完遂しない。これも私が英雄になるための犠牲、礎だ。はっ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 は。さて、あんたらのバカな騒ぎに時間をかけちゃいられないわ。さっさとおとなしくやられなさい。アクレイの巫女、いつも僕をバカにしやがって。おっと、この悪党は私の獲物だ、邪魔をするな。あんた何よ、私が誰だか分かってものを言ってるのかしら。さあ、妖怪退治の巫女さんか、分からんか、邪魔はしないでくれ。はあ、白霊の巫女を知らないなんて、あんた外の世界の人間。何でもいいからどいてなさいよ、邪魔よ。うっ、仲間割れとは情けないね。今のうちにさっさと逃げるが勝ちってね。あ、こら、待ちなさいよ、バカ。く、獲物を逃がしてしまったか。逃がしてしまった、じゃないわよ、あんたのせいでしょうが。あんたが邪魔をしなければ、逃がさずに済んだわ。まあ、あんな雑魚など大した問題ではないだろう。あんたにはそうでも、私には異変解決の使命があるのよ。次に邪魔したらぶっ飛ばしてやるわ、覚えときなさいよ。その前に名前くらい教えてくれないか？私は教務、目の教務だ。へえ、本当に知らないのね、呆れた。私は霊夢よ、白霊霊夢。しっかりその小さい脳みそに刻みなさい。そうさせてもらうよ、白霊霊夢、白霊の巫女。白霊の巫女か、助けてくれ、俺は。今さら何よ、どういうつもり。俺は頼まれて人里を荒らしてただけなんだ。人間を殺したいない。それに金を盗んだのだってただの坊主なんだ。すべては教務さんの台本の中の演出なんだ。教務、この前の賞金稼ぎみたいなやつね。まあ、知ってることは全部吐いてもらおうかしら。教務さんは名声が欲しかった。人がとで支持される英雄でありたかったんだ。でも、白霊の巫女の存在が邪魔だったんじゃないかな。だからあの人は自分が、な。そこまでだ、役立たずめ。どうせならまとめて言えろ。電話、ファントムペイン。あが、体が、いやぁ。何、く、しまった、避けきれない。危ないぜ、霊夢、来い、マスタースパーク。おっと、もう一人いたのか。教務、やってくれたわねー。こいつは人間、いや、降臨と同じく汎用か。君は優れた魔法使いだが、しかし、私の現実が上を行く。それは幻だ、ファントムゴースト。
何？しくじったのぜ、こんな奴に。マリサ、バカね、油断をして。決着は君の神社でつけようか、白霊霊夢。望むところよ、10秒で消し飛ばしてやるわ。覚悟しなさいよ、メノーキョウム。その後、私は白霊神社で戦い、敗れた。しかし、認めない、私を認めなかった世界も、この敗北も。私は断じて認めないぞ、白霊霊夢。